2016年度の予想コーナー。コーヒーと笑い届けるOOTV。 ただしこの仕事ハローワークには載ってない。2016年どんな YouTube ネタが入るか。1000円の自動販売機ありますね。あれよりもっと上の自動販売機あるとご存知でしょうか。金黄金自動販売機というのが東京都の京橋と八丁堀の間らへんかな、タイマーはたいてこう YouTuber が金を数おうてね、中学生ぐらいがね、ちょっとお前男を見せろよ、この金買おうぜとかってね、こう、ね、勝手にこう、お財布こう抜き取られて、こう、ね、こうウィーンカシャン、ウィーンカシャンってね、こう入れられて、ちょっとやめてやめてよとか。で、二つ目。あ、ちょっと遠出で。糸井川ってご存知でしょうか。さ、糸に。お魚の魚に。川。リバーの川ね、はい、そこでね、何が取れるかご存知でしょうか。翡翠です。水戸黄門を見て糸魚川って翡翠が取れるだって知りましたね。中高生とか、まあ、みんな言うとなんか青春18切符とかね、こう遠回りして糸魚川行ったりとかね。今北陸新幹線も糸魚川通るようになったから、アクセスが便利になりました。私もやりたいですがね、誰かと一緒にね翡翠取りませんか。まあ翡翠がザクザク取れたから結構売り値もよく高かったのでね、グランクラスで買えるとか、ね、日本版ゴールドラッシュ、そのスポットとして糸魚川が流行ると思っております。ドンキョッ。